おはようございます。ここは日本最東端の駅東根室です。今日は2019年の10月の4日、旅も残りあと3日になりました。というかあと3日で旅を終わらせたいと思ってるんですが、まあ、それはどうかな、うまくいくかなという感じですね。あのね、そうじゃないともう本当にこの旅が稚内まで行って完結したところでもう翌日には大学に行くってことなんですよ。そうするとね、もうちょっとやっぱ私もいろいろ個人的にやることがありますんで、何もそういうこと片付けられなくて、旅のなんか後処理とかね、それもできなくて、もうまた即大学でもう夏休み完全に返上ということになるんで、あとは1日単純にちょっと夏休みを普通に個人的にね休みたいなというふうにも思ってるんですけども、まあちょっとそれがどうなるかは分かりませんが、日本最東端の東根室に来てますが、これはねたまたまですね、単純にここは住宅地になっていまして、周りにもですねこんな風にこうお家がいっぱい並んでおります。だからそういうところなんで、ただ普通に東根室から来たというわけですけども、本日の行程をご説明いたしますと、この東根室よりまず根室本線を戻り、東釧路を経て釧路、それから今度は北方に登る、釧網本線、釧網のもうは網走ですが、網走を目指す予定です。今回の旅では鉄道駅東西南北全制覇ということになりましたが、まあ、別にね全部制覇しようと思ってしたわけじゃなくて、たまたま普通に旅行してたらなんか全部使ったということなんですけども、これいいですね。なんかわざわざその駅に行くために、駅って所詮ね目的地というよりは途中の通過点に過ぎない場所が本来ですから、それでただ普通に移動してたら全部使ったっていうのはなんかこう日本一周をしてる感があります。北の稚内駅、東の東根室駅、南は那覇空港駅、一つお隣は赤峰駅で、この駅はバスが那覇市内で渋滞をするために、県庁前へ大急ぎで行くために乗り換えに使った駅でしたね。ここ来すぎてね、本当何とも思わなくなってるんですけど、まあ一応撮っておきますか、これね、東根室。昔はお隣が花咲駅でした。2年、3年ぐらい前まではね。まあこれは反対方向行きの快速列車なんですけど、特急の座席を使っているからね、あれの折り返しが釧路行きになるわけですが、あれが来てくれたのは運の良かったことです。この駅観光客がね結構多く来るんですけど、ダメですよ、人がこうカメラ構えてるところをこう目の前にバーッとこう駆け込むなんてことでされるとこちらも困りますんで、ゆっくり来てくれればまだ抑揚もあるんだけどな、ちょっと残念と思ったら中国人の人だったみたいですね。まあなんか中国はプライベートスペースっていうんですか、なんかこう人の目の前に入るとかね、そういうのがなんかこうあんまり気にしない文化らしいですから、まあそんなったらしょうがないわ。まあいや日本人だから中国人だからっていうんで、なんかこう態度を変えるのもどうかと思いますが、ラッキーラッキー、昨日はねこの立ち入り禁止のロープがこっちまでかかってましたけど、今日はこっちにかかってますんで、これ違いは何なのかわからないんですが、まあここまでねピターッとこうくっつくことができます。北海道の大自然を楽しむには一番いい乗り方、本当は特急列車スーパー大空などでもこういうことが昔はできたんですけれども、昔ダンプカーと衝突してからそれは中止ということになってしまったのです。一番前にいると危ないからね。なおこの車両はそのダンプカーの衝突事故と大変ゆかりのある車両でして、このものが車両が衝突したわけではないんですけれど、衝突したことによって壊れてしまった特急列車スーパーカムイ、その座席が余ったので今この座席、それをねこの車両に搭載します。だからちょっと当たりの車両ですよ。列車は昨日もご紹介しました別館市湿原に差し掛かります。なんかまた動物がいるかなと思って来たんですが、景色の眺めは昨日の方が圧倒的にいいでしょうね。天候が良かったですから。お、JR 北海道からですね宣伝がされてたんですけども、まあ携帯電話のアプリ使ってるんですけどね、これ使えばいいか、続きを聞く、喋らないな。 JR 北海道の新しい取り組みで沿線の案内を音声アプリによってすると、そういうサービスがあるんですね。でちょっと導入してみて、まあ、なかなかうまく聞けなかったんですけど、今ちょうど今から音声案内を始めますというようにイヤホンで音がし始めました。でもなかなか次の音がかからないな、うまくできない。やっぱ自分で知れることって限界があるんでね、人に教えてもらったり本を読んだりした方が あそういう見方もあるのかとか、そんな情報があるのか、結構ね勉強になるんでいいんですけれども、列車が今減速しているのはどうしてでしょうかね。鹿を目撃したのかな。だとすればそろそろこの視界にも現れるはずですが、徐行信号機が出てるわけでもないし、なんで減速してるんだろう。ね、ちょっと前にこういう鳥がたくさん住んでいるようなところでは、タンチョウヅルへの衝突を避けるためにあれは
詐欺のようですけど、減速運転をしているっていうのがあったんですが、もしかしたらその一環なのかな。天然記念物ですからね、当たってしまうと警察にも通報しなきゃいけなくて結構大変らしいし、まあ、JR 北海道としてもそういうものから身を守れるんであれば多少の遅れも仕方ないということなんでしょう。まあ実際そうですよね。昨日から大勢見かける詐欺です。ガイドもね聞けるようになったんですけど、私ずっとベカン牛湿原って言ってたんですが、これベカンベイ牛湿原らしいですね。これ間違えましたが、今日は鶴はいないな、詐欺ばっかり。残念ながら今日はねそんなに鳥とか鹿とかそういったものは出てこないようですが、まあ鹿は出くわさないに越したことはありません。熊はね列車の中からだったら、まあせっかく安全なところなんでちょっと見てみたいなという気もするんですが、まあ近づいてこないでしょう。あの知床に行って船に乗ると熊を見ることができるクルーズコースってのがあるみたいですね。昨日に引き続き鶴はまた降りましたけど、まあ、いつも2羽でつがいで演奏してますから見れば分かります。まあ多分同じ個体なんでしょうね。道東ではそんなに珍しいものではありませんが、まあ、多分あれを見られたら一番ラッキー。まあ、熊の方が列車から目撃する確率は低いでしょうか。雨もだんだん強くなってきましたが、まあ、逆に列車としてはもう鶴が出てくるような危なっかしいところは過ぎたので速度も景気よく出せそうです。さっきまで35キロで減速をしていたようでした。ちょうど10時になりましたんで、昨日の動画の再生数ですけれども、これを確認するのもあとこれを含めて2回の予定ですが、49,000ですから今日は6,900円の予算か。あんまり多くはありませんけどね、ちょっとまた苦しい旅になりそうですが、まあ仕方ありません。ちょっと昨日の動画長かったからね、51分も作っちゃいましたんで。後ろに到着。外側ルパン三世のラッピングになっています。これはあのモンキーパンチさんがね、あのもうこの間亡くなられたそうですけども、浜中町の出身だからということです。接続のスーパーオードラゴンも到着。今日はそんなに遅れていなかったようですが、定時の到着でもなかったようです。この柵邪魔だな。こうですね。おお、いいぞいいぞ。この釧路湿原の6号に乗って釧路湿原の旅を楽しむというのも晴れていればよかったのです。この釧路で3時間ほどの待ち時間があります。しかし今日の天候はこのようなものですから、まあ、わざわざ何往復もしてもしょうがないし、釧路湿原の展望台などにもね、あの野6号を使えば簡単に行くことができるんで、それもかなり考えたんですが、でも正直今日は行ってもただ寒いだけだと思いますので、釧路市内でなんか食べてダラダラしてよ。釧路はですね、あの観光の名所がいくつかありまして、まず駅から出たところにあるまっすぐ行って700メートルぐらいですかね、ヌサマイ橋という彫刻の橋と、そのすぐ脇にあるフィッシャーマンズワーフ、なんかもともとはあのロサンゼルスかなんか、あのサンフランシスコかなになんかあるやつらしいんですけどね、私は釧路にしかないと思ってましたが、あのフィッシャーマンズワーフムーとかいう名前になってる、あの海産物市場的な観光客向けのやつがありますけども、まあそれもですね、あの有名なんですが、駅からちょっと遠くて雨が降ってるとあんまり行きにならないと。まあしかも、もう前にも何回も行ったし、まあ、なんかいいかな、最近はそのパターンが多いんですが、まあここもまた何回も行ってるところですけども、これがまたですね、釧路でよく話題になります和商市場というのがあります。アクセスは非常に良くてですね、釧路駅を出て右側の道を進んですぐです。もうそこの下にセイコーマートが入ってるところですよ。ここの名物はのっけ丼というやつで、まあ、のこういう風に海鮮丼を出しているようなお店もいっぱいあるんですが、ここにはないかな、あのご飯をもらってきて上にのっけるというパターン、この旅でも何度かご紹介しましたが、
で、これはご飯を170円でご飯を売ってる店で買ってきて、まあ店によって値段がちょっと違いますが、こちらはカニ汁ですけどね、こっちは150円、こういうお店で、これ320円で、これを持って、市場の中に買い物いざ出発というのがまあ通常なんですけれども、そんな金ありませんのでね、この和商市場は物はいいんですが、2つ問題があって、物も良くてまた値段も安いのは、地元の人たちがね、買ったりとかする、例えば厚岸の牡蠣1個170円とかね、すごい安いんですよ本当で、お魚も干物とかいいのが売ってるんですが、観光客向けののっけ丼は高く、刺身1切れ100円200円というのが普通です。そうするともうこれにこう埋まるように刺身を乗せていくと、丼1個で2000円とかになるという場合が多いので、到底今回の旅行では不可能なわけですが、しかし救いの手があってね、美味しく楽しい、しかし高いのっけ丼、これは勝手丼と呼ぶそうですが、このねカニ汁がめちゃくちゃ美味しいんですよ、このクニキさん。まあここ以外で私ご飯とかカニ汁買ったことないんですが、本当にこれ美味しいんで、まあこれだけでね食べに来る価値があるし、まあこれで320円であればそれほど高くはないか、まあむしろ、ちょっと安いんじゃないですか。これだけで十分満足して帰ることができます。まあ、今まででね、いろいろこの和商市場に来てね、お金のある時とない時といろいろとありましたけど、これがね一番支払ったコストに対して、得られる喜び、その割合が大きい食べ方だと思います。まあこれかけた方がいいかな、なくなっちゃうと困るんでね。初めてここに来たのは高校時代ですけれども、もう何度も何度も通い倒して、そしてついに編み出した究極の食べ方です。本当に美味しい。このカニ汁は毛ガニなんですが、運がいいとですね、たっぷり身が入ってまして、今日は運のいい方だ。ずいぶんいっぱいありますよ、これで十分。大学入ったばっかりの時に金がなくてね、毎日ご飯と味噌汁だけがお昼ご飯でしたが、あの時を思い出すけど、でもね味はめちゃくちゃ美味しいから、あまり悲壮感はありませんね。これカニですけどね、ちゃんと身もわずかですね入ってるな。でもね、この間実家に帰った時にうちの母に言われてね、あ確かにそうだなと思ったんですけど、普通の人は釧路の和商市場まで行って、刺身食べないってことはしないですよね。逆にその方がもったいないと、和商市場行って金かかるから、ご飯と味噌汁だけで帰りますなんていうの、そっちの方がむしろ贅沢だって言われてね、確かにとは思ったんですが、でもこれもね十分満足して帰ることができるというふうにだけはお伝えしておきます。カニ汁は本当にそれだけの価値があるでね、やっぱさすがにあれだけだとお腹が減りますんで、釧路駅の中に入ってるお惣菜屋さんでねコロッケ買ってきました。90円、お金のない人の味方ですよね、コロッケって。これ本当にもう若い時、いや今若いけど助けられましたね。この中に駅の中に入ってる惣菜屋さんめちゃくちゃ美味しいね、おすすめですよ、安いし。待合室で休もうと思ったらね、今日から待合室なんかリニューアルされて別のところになってる。前これは古本屋だったな。で雨なんで待合室に引きこもっていたんですが、でも確かにな、これめったに北海道旅行とか来ない人だったらちょっと残念ですよね、この天気とかになっちゃうとね。いつも来てるから、まあ雨だから引きこもってりゃいいかなってなるけど、でもね北海道はねこういう時期になると雨の中無理やり出歩いたりとかしても寒いだけなんで、そしたら美味しいものを食べるのにとどめるのがいいと思いますよ。釧路のおすすめはね、他に名古屋家庭っていうお寿司屋さんがあります。回転寿司なんですけど、あれは美味しい。和商市場より私は名古屋家庭の方が美味しいと思います。これはね根室の方もおっしゃってましたけど、確かにそうみたい。ただまあやっぱり値段はしますけどね、しょうがないことです。それは釧路で雨が降った時におすすめ覚えておいてください。乗り換える列車は専門本線。なんか夕方大雨が見込まれてるらしくて運休が一部決まっているとか。この列車は大丈夫だそうですけど、混んでるな。ちょっとねホームに来るのが出発のギリギリすぎた。いやまだ時間に余裕はありますが、車内もほとんど座席は埋まってしまっているようです。まあどうせこの先しべ茶駅で大勢降りるんですけどね。知床斜里方面出た。ひじりって書いてあるやつ、これ確かねキハ54517じゃなかったかな。車両には番号が振られてますけどね。
全然違った、523でしたけどね。まあ別に何でもいいんですが、このカッターか何かで落書きされたと思われる聖って書いた車両ね、よく当たりますよ。この東釧路から釧網本線の旅、あまりに頻繁にこの区間は行き交うのでさらっとご紹介しますが、まあ、一方で今回この路線を乗っている時にね、今度は車で北海道一周とかそういうのもいいな、そんな風なことも考えました。すれ違っていくのはデイ10型ディーゼル機関車で、普段はこの路線で見ることができません。珍しい車両です。なんかね、今日大きな仕事があったみたいでしたよ。二手に分かれて釧網本線を進みます。列車はこの東釧路から先しばらく行くと釧路湿原の中に入ります。もうすでに入っていると言ってもいいでしょう。途中には釧路湿原という名前の駅もあって、展望台などもあります。天気が良ければ登る価値もあるんですが、ちょっとここまで雨が降っているとなかなか、まあ行ってもいいですけどね。もうこのぐらいの天気の時だったら何度も動画撮ったこともあるし、はい、いいんじゃないかな。今回は降りませんでした。なお、この道路という駅で観光客もたくさん降りていったし、観光の拠点にもなっているんですが、列車から一番素晴らしい景色が見られるのは道路駅とその次の茅沼という駅の間です。これ確か白鳥トロッコっていう湖だったような気がしますけどね、本当によく見えますよ。足がもう枯れ始めてるのかな。その景色もなかなかいい感じ。この辺りには道路もありますが、道路はね、釧路湿原の割と端っこを結構埋め立てるような感じで進んでます。まあ、鉄道はもちろんそうなんですが、こっちは釧路湿原の中を横断するような感じでね、周り一面風の谷のナウシカのラストシーンみたいな感じ、これ結構ねおすすめできます。でもうすでに釧路湿原の区間は抜けてしまいましたが、このように後に引っ張る、これね、あの落ち葉ですけれども、北海道は秋が始まってますんで、こういう風にパラパラとこう落ちてるわけですが、これ結構楽しいですね。明日もっとすごい巻き上げ続ける紅葉の景色もご紹介できるでしょうか。向こうに見えますのは丹頂鶴、もうすぐ列車は茅沼駅に着きます。茅沼駅の周辺ではね、丹頂鶴をまあ大体見ることができる。これになんだかんだとずっと頑張ってみんな地元の方が続けている丹頂鶴への餌やりの賜物なんですが、結構来ますんでね、なんかね、本当は夏とかあんま見られないんですけど、私の感覚ではね、私の言ってる限りでは、大体釧網本線に乗ってると5分の4ぐらいの確率で目を凝らしていれば、あとポイントを、ね、熟知していれば丹頂鶴が見えます。向こうも分かりますかね、白いのが2つ。丹頂鶴はつがいで生活する習性がありますので、まあ、見ればね、2つ白いのがあれば鶴だと分かるのです。今こちらは摩周湖の最寄り駅、摩周駅、もともとは手鹿川と言いました。ここからね、釧路方面まで通う高校生もいるようですよ。車内で話しかけてきて通学事情をいろいろね教えてくれました。この路線はね、もう観光客があまりにもたくさん乗ってるんで、観光客が多い時間とかね、高校生が乗り合わせてると座れないんで、かわいそうだなと思うことがあります。観光客嫌じゃないですかって聞いたら、もうそういう方のおかげでお金が落ちてるんで僕らは何も言えません。模範的な高校生でしたね。いや、いろいろとね、沿線の事情を教えてもらえて楽しかったですよ。また今度ご紹介します。これは急行用の車両でもともと使ってたってことは映したんですが、座席はね結構快適です。また途中、硫黄の成分が大変多い大関大鵬の出身地でもあります川井温泉を通過しました。それから先は山越えになるんですが、釧路から川井温泉までの間ね、なんだかんだ混んでて、釧路駅でパッと乗り込まないとね、座席座れないってこともしかしたらあるかもしれません。でも川井温泉を過ぎると、そこから先山越えの区間で随分お客さんが減るのかな。そして次にお客さんが増えるのはこの知床斜里駅です。もともとは斜里町というところで、知床とは関係ないんですが、ここからですね、知床方面のアクセスが玄関となっています。私も一度行ったことがあります。今の時期であれば知床は行くにはまだいいシーズンだと思いますが、しかしちょっとね、雨が降ってきてますので、今日はあまり行くのも適さないし、今回の旅行ではお金もかかってしまうでしょう。まあ、しかし、今度また北海道に行くときにはぜひと思っている場所です。住みながら、ね、いつも釧網本線は乗るだけなんですが、うがい側に見えておりますのは大津海で、時期によっては流氷が接岸します。流氷がやってくるかどうか結構運次第です。またこちらは東仏湖といったと思います。この先北浜というところ駅を降りて、崖の上に登っていくと一望できるポイントもあります。そして着きました。こちらが釧網本線の北浜駅。素晴らしい眺め。今日は天気が悪いのですが、この悪い天気に素晴らしくマッチした良い景色だと思います。夕闇に消える釧網本線のテールランプはいい感じですけど、ちょっと脇から吹きつける風が強い。ここがオホーツク海の、最寄り駅、まあ、最寄り駅というか分かりませんが、今現時点でですね、存在する鉄道駅の中で最もオホーツク海に近い駅、北浜駅です。駅には立派な展望台があって、いや、なかなかね、いい時間におりましたよ。この霞んでる感じ、いや、天気が悪いなと思ったけど、天気が悪いのもここに来ればメリットです。かっこいい写真が撮れたと思います。でこの
吉田浜駅はこれが駅舎ですが、もともとは駅員さんもいる駅でしたが、現在はそういった方はほとんどおらず、まあ、駅前もですね、この辺では大きい方ではあるんですけども、まあちょっとこう閑散としてるかなという感じ。奥にある高台、あそこからね登ると、さっき向こうに見えたあれ何湖だっけな、東仏湖だったかな、東仏湖がねすごいよく見えるんですが、今日のこの天気ではもうダメだし、明るさも足りないし、雨がものすごい勢いで吹きつけるのでちょっと行きたくありません。でこの駅でなんで降りたのか、駅員さんがもともといた駅ですから駅員さん用のスペースがあったんですが、それがですねいなくなった後、この駅は、もう無人になった後どのようにして管理するかという話になって、じゃあということで名乗りを上げたのが、この北浜の停車場のですね、現在のマスターをされている方ですけれども、先に言っちゃいましたが、地元の方がですね手を挙げて、そしてここで喫茶店カフェをやるということになったのです。そしてそれからほどなくして国鉄は JR 北海道に民営化となりましたが、現在も JR 北海道から駅舎の管理を任されているんだそうです。でここはね本当に有名ですよ、網走の12の観光地なんじゃないかな。天気が悪くてもまあ大丈夫だしね、むしろ悪いなら悪いなりに目の前で、荒れ狂うというほどではありませんが、ちょっと心配な雰囲気になっている大津海をこう見ることもできます。この北浜駅が喫茶店として管理されるようになってから、その後も専門本線ではいろんなところで喫茶店併設の駅がオープンするようになり、この辺では川湯温泉、あとは山別もそうだったかな、結構ありますよ、何箇所かあるんでカフェ巡りをするのもいいでしょうと言いたいところですが、ちょっと難しいですね、なぜならば列車の本数が少ないからです。いやしかしこの夕闇の時間、これいいですね。駅の看板も昔からのそのままです。で中を見ていただくと分かるんですが、なんかすごい内装ですよね。これは後でご紹介します。でも簡単に映しますか、この地を訪れた旅行者がみんなここにこんな風に貼っていくんですね。でたまにすごい珍しいものもありますが、なんでこんなもん置いていくんだみたいなものが置かれている場合もあります。名刺が多いですが、ここまでの乗車券とか、あとはお札幌函館ミッドナイト、これはすごいですね。昔このような時刻で札幌23時35分発函館6時半到着しておりました夜行快速列車、平成14年ですから、もう今、令和元年なんで平成37年、17年前の切符、そういうのがねずっと貼ってあります。あとでこれをじっくり見るのも楽しいですが、まずはこれが19時までなので停車場さん、ここでもね動画撮らせてください、挨拶もしてるんで大丈夫だと思います。列車運休のご案内、はい、本日大雨の影響を受けまして、はい、いやさっき実は釧路でねちょっと運休があるかもって話は聞いたんですが、一応私はですね19時30分発の網走行きに乗る予定なんですけど、どうでしょう。終わった、私の今降りた列車が今日の最終列車だったんだ。でもここにはバスも走っているはずですからまだ大丈夫だと思う。注文したのはね600円安いサンドイッチ、ここの店はね何頼んでも安いと思います。停車場ランチっての昼だとね安いですけど、あれも美味しい、おすすめ、まあ何でもおすすめですけどね。あとはオホーツクラーメンとか、意外と和風なねラーメンとか塩ラーメンもありますんで、カニとかが入っててそれも美味しいですよ。で幸いなことに割と便利のいい時間にバスが来ることになってましたね。あそこにねこれありますけども、バスで、まあ、それで帰る、もうちょっと長くいたかったですけどね、でも帰れないよりは随分マシです。でここにあるやつをちょっと見てこうかなと思うんですが、貴重な、ね、切符資料館みたいになってる節がありますんで、何から行くかな。懐かしいですね、ムーンライト越後、これもすごい、北海道周遊券ですよ。今はね周遊切符ってなったと配信になったんですけど、昔の人はこれを使ってぐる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 とこう北海道を乗りまくったのでした。天井とかどうやって貼ったのか分かりませんけど、白浜から新大阪までのこの切符、西社39って書いてありますから、 JR の社員の方が割引で乗ったんですね。これね安いですもん、値段が。 JR の方のね名刺大量に貼ったんですよね。これめちゃくちゃ怖くないですか、この夜の雨がちょっと霧のように降っているのと、オホーツク海からやってくる波と、まあそれぞれがこんな風に不思議な光景を作り出しています。
さっきね、専門本線の、列車が多分1個知床斜里まで行った後運休になったんでね、網走に帰る、ために途中の駅全部すっ飛ばして、もちろんこの駅も通過でバーッとね、いなくなりましたよ。あれはすごい光景だったな。なんかいろいろあるな。東大の学生生徒旅客運賃割引証ですね、これね。ムーンライトながらの喫煙者。喫茶店停車場さんの座席には一部旧型客車の座席が使われています。国鉄でいらなくなったのをもらってきたんでしょうね。他にも鉄道関連のもの様々置いてあります。私はこの席に腰掛けました。これ結構ね、窓の外がブルーになってる、この時間がいいんですよ。室内の柔らかっていうの、温かみのあるオレンジ色で、その中でね、美味しい料理が出てきます。本当はもっといいのがいろいろあるんですけども、残念ながら私お金がないのでサンドイッチだけでした。しかしこのようにジャガイモも出していただきましてね、うちで取れたんですけど、よろしければ形が不揃いですが、全然不揃いとは感じなかったんですけども、とにかくね、美味しかったジャガバターのサービスです。マスターとも久々にお話をさせていただいたんですが、私のことはね、先方は先方っていうか覚えてないと思いますけども、やっぱね、昔から30年ぐらいやってるんで、もう昔からの方が何も大勢においでになるんじゃないですか。最近はそういうお客さんが非常に多いです。昔の自分の北海道を旅行した時のものを懐かしむためにもう一度訪れる人が多いのだそうです。私も早その中の一人になりつつあります。またご紹介するべき、これはタブレット。もともと鉄道で信号機の代わりに使われていた、列車の衝突などを避けるためのものです。他にも昔沿線で掲げていた看板や昔の車両の伝統、そして JNR ジャパンナショナルレールウェイと書いた国鉄の扇風機など、鉄道マニアの人には結構いいところだと思いますが、どちらかというとオホーツクの海、そのすぐ脇で美味しい料理を味わいたいという方には大変おすすめできる場所です。もっとね、本当は見ていきたいところですが、しかしバスの時間も近づいてきたので、こればっかり、ね、乗り遅れると面倒なことになりますから、早めに戻ることにしました。いやー、すごい光景だ、これだけでも。で、申し訳ないんですけど、今日のバスについてはですね、やっぱこれ予算のあれから除外しないとさすがにもう拠出できませんので、申し訳ないんですが、その点だけはご理解ください。個人的にはね、一応前々からトラブルが起こった時に関しては、その復旧費用は予算とは別にしますよってことは言ってはあるんですけど、ただ旅にトラブルはつきものというかね、40日も旅行してたら台風が来たり列車が全部止まってバスに乗らなきゃいけなくなったりってのがあるから、本当だったらそのお金もね、自分の財布から出すっていうのが本当だとは思うんですけど、ちょっとねそれやると申し訳ないですけど、ギリギリすぎるんでね。網走に着きました。ここまでのバス運賃が520円であったことを皆さんにお知らせしておきます。で、網走は民宿ランプという非常に安い宿があってですね、2800円で一泊できる部屋と、確か2600円とか2400円もあったような気がするんですけど、ですね、それと別にさらに800円で泊まれる民宿ランプ別館っていうのもあるんですよ。ライダーハウスみたいなやつですね。で、そこもいいなと思ったんですけど、ちょっとね、もうこの時期だと寒いんですよね。で、民宿ランプの別館は敷布団はあるんですけど、本当にシーツがない敷布団だけみたいな感じで、確かね、そうなんですよ。で、もう多分今の時期は使えないんじゃないかな、夏限定ですから、ね、今もう夏ではないですから、これより先、石北本線というのに乗って旭川方面、いよいよもう最終盤のところですね。旭川でもって一応日本一周は達成ということになるのかなと思いますけども、石北本線に乗るんですが、それでね、一駅行ったところに予備戸という駅があって、そこに予備戸旅館、これも有名ですけどね、1泊2000円、増税後も2000円で変わらないそうです。その分ね、向こうが割り送ってるわけですけども、というところがあって、そこに今回は泊まろうと思っております。JR 北海道予備戸駅の目の前で便利です。なおこれなんですが、網走駅を縦書きで書いてあるやつですけど、これ相当古いものらしいんですけども、毎回もううちのチャンネルで紹介してるんで、いろんな網走関連の動画見ていただいてる方は分かると思うんですが、この網走というのはですね、もともと釧路周知館、釧路にあった刑務所ですね、それを網走にこう移設というか、こっちの方にですね、大きな大きな刑務所、巨大な刑務所を作って、それそこの囚人ロード、囚人を使って懲役刑でもって道路を作らせるということをやりまして、それで非常に大きくなった、刑務所あっての大都市、大都市というか分かりませんが、少なくともまあまあの都市になっていく、オホーツク市長もしくは網走市長と昔は言いましたが、
このオホーツク海周辺の中心都市となっているのは、元をたどっていけばその釧路州知官網走支局だったかな、そういうね、刑務所あってのことなんですけども、でこれでこれはですね、最後、これ昭和の時代のものですから、まだまだ自動車ってんじゃないわけですけど、網走刑務所を出所していく人は、この網走駅の駅名標のように縦書きまっすぐな、道をこれからは歩んでほしいという当時の網走駅長からのメッセージだったのではないかという説があります。で、今の案内書きにもそう書いてあるんですが、それがなんか別に絶対そうだというわけではないんですね。釧網本線の列車がもうほとんど運休しましたんで、今日は網走駅は随分静かです。もう列車は私の乗るこの列車しかありません。お隣の予備都が目的地です。あとまだ結構かかります。この間新国体で皆さんのご覧に入れましたこれですね、3号層網走のやつは本当に綺麗です。しかし残念ながらちょっと天候が問題がありますので行くことはできません。明日も雨なんですね。そうするとね、そこまで綺麗には見えない。しかし一番素晴らしい時期の夕日に照らされた厚岸層をですね、前に動画に撮ったことがあります。あの景色はね、旅の終わりに見るのに素晴らしいものですよ。だから今回も見たいと思っていたので、それだけに、残念です。まあでも動画に撮ったことあるんで、視聴者の皆さんはぜひあの景色はね、一回は見に行った方がいいと思います。すごく良かったな。まあでも特に写真映えするっていうのがあるんでね、写真ってうまく撮ると本物より綺麗に写りますからね。それだけは言っておきます。乗る列車はルベシベ行きの普通列車。もう日本を取り囲む海は全て見ました。北海道の駅ってね、こういう無人駅だと、もう国鉄の時代から何も変わってませんから、まあ網走駅とかですら変わってないんですが、大変味があります。運転手さんに切符を見せており、今日の旅はこの予備都駅までです。なんかね、予備都駅っていうと、なんかこの駅名に由来がありそうじゃないですか。でも別にないんですよね。確かこの辺りの地名が、予備都みたいな名前だったもんだから、アイヌ語だったんですかね、もともとね。そのアイヌ語に対して適当に字を当てたんじゃないかな。網走の隣の駅の癖して結構離れてるんですよね。予備都駅は確か7、8キロぐらいあるんじゃないかな。私も前に1回ね、予備都駅から網走まで歩いたことあるけど、2時間かかりましたよ、冬の日。白鳥が湖に網走湖でね休んでいたのはすごい印象的だった。こんな道でもね、クマが出る可能性はまあありますんで、人間の住むところではあるけど、すぐ近くに森もあるからね、この暗くなってるから全部そうなんで、まあ来る可能性を考えると、ちょっとブツブツ独り言言ったり歌を歌ったりした方がいいんですよね。でも人間の住むところでもあるから、あんまり大きい声でやるとそれはそれで不審者と思われます。でまずですね、これが松尾ジンギスカンって北海道にある、まあ、チェーンといえばチェーンなんですが、確か各店舗によって結構裁量が大きいんじゃなかったかな。なんか立て直したんですね、これ知らなかったけども。これが松尾ジンギスカン予備都店でして、ここのですね、お店をやってる方が、予備都旅館もやってらっしゃいます。で予備都旅館は確かね、どうやっていくんだったかな。確か最初私も忘れちゃったんだけど、松尾ジンギスカンの店に挨拶をして、でここで鍵をもらってから自分の部屋に行くんじゃなかったかな。確かあの建物が予備都旅館ですけどね。車止まってんな。ちょっとね、この旅の最終盤のこの局面においてテンポを悪くするのもどうかなと思うんですけども、この旅館は大変特殊で面白いところですから、次の動画にてね、詳しくご紹介しますので、ぜひ見てもらえたらと思います。じゃあどうもありがとうございます。運転手さんにね、すいません、もう目玉回しっぱなしでいいですから、とりあえずここでちょっと10分ぐらいお待ちいただけますか。ここまでのタクシーの運賃3600円かかりましたけれども、それだけの価値がありました。いや本当に来てよかったな。日本一三五層群落地と書いてあります網走国定公園、ここが能登湖畔のね、網走、なんだっけ、三五層か。もうちゃんとした名前さえも言えなくなるほど美しい赤々とした三五層の群落地でございます。
いや素晴らしいですね。こんなにね素晴らしい景色が日本にあるのかと。あ、ここがね私の最長往復切符の一連の旅行で、まあ最長往復切符はさっき稚内じゃない旭川で途中部分で放棄している途中ではありますけれども、こんなにね素晴らしいところがあるとは知らなかったし、一連の旅行の中ではもうここがダントツです。ここ以外に皆さんにお勧めする場所はないと言ってもいいぐらい、ここのね偏差値を50としたらもう他はみんな30ぐらいです。まああくまであのここを50とした場合ですから、ここがねまあ偏差値80ぐらいのポイントになると。あ、そんなところでしょうか。まあ別にねどうでもいいんですよ。くだらない偏差値教育の話はおしまいにして、いやうわ綺麗だな、網走湖もね夕日に染まっております。こんなに綺麗な場所が日本に存在するとは私は知らなかったんですよ本当にね。これちょっとねいまいちなんか私のこのカメラのせいでこう映せばいいでしょ。こんなに綺麗な場所がもうさっきから同じことばっかり言ってますね。今日はね本当に綺麗なものづくめです。最長往復切符の旅の中でね最も綺麗なものを 見まくった日となりました。石岡本線白滝周辺のあの紅葉も大変素晴らしいものでしたけれども、いやーこれには及ばないですね。今日はねどうもタクシーの運転手さんによると明日の朝霜注意報が出ていて、霜が出るともうこれは終わりだそうですから、本日がラストチャンス、いやー本当に素晴らしい時に来ることができました。別にね特急大切にスラントノーズが入ってるとかキロ級じゃないといけない、どうでもいいんですそんなの。あーやっぱりね人間を感動させるものはこういうところにあるんだろうなと思います。ただここはですね美しいこのことをこの上ありません。大変美しくもう皆さんにねもう最高のおすすめのポイントだということを述べさせていただきますが、意図的にここはね植えた場所なんだそうです。網走この辺りでは厚岸草がねだんだんと数を減らしてきておりまして、この辺りではそういうわけでじゃあ復活させよう頑張って皆さんの努力によって植えられたそんな場所なんだそうです。それでもねこのように増えたことは本当に素晴らしいことだということなんですが、もっと別のポイントにはね野生のサンゴ草があるとそんな場所もあるようです。タクシーで行くにはちょっとまあ行っても遠いようですけれども、またいつかですねそこへ行ってみたいなと思うものでもあります。運転手さんによるとそこはね本当にもうただの湿地帯なので入っていくのには相当な苦労が必要で、また昔のようにね入っていく人も少なくなり獣道がなくなってしまったそうですから、訪れるのに少々の困難を伴うかもしれないけれども、そこが本当に素晴らしい場所なんだよとおっしゃっていらっしゃいました。これよりもね素晴らしい場所が存在するというんですから、それは確かに訪れなければならないなとここでも思っているところです。さてそれでは運転手さんにタクシーでお待ちいただいておりますから、大変素晴らしい景色でしたけれども、そろそろ網走の駅の方へ戻らねばなりません。タクシー代合計で多分8000円ぐらいになると思いますが、8000円の価値がここにはあります。8000円どころか東京からわざわざ名門別空港まで飛行機に乗ってね、それで見に来る価値があると思います。日本中巡った私がここは一番のおすすめだというんだから間違いはありません。ぜひ皆さんも訪れていただきたいところです。